皆さんこんばんは、松かなチャンネルの松本かな子です。今日も一日一曲見に来てくださりありがとうございます。今日チャレンジする一曲は森七菜さんのスマイルです。いい子それでは聴いてください。いつでもスマイルしようね、とんでもないことが起きてもさ、かわいくスマイルしててね、なんでもない顔して出かけりゃいいのさ、ねえ笑ってくれよ、君は悪くないよ、ねえ笑ってくれよ、さっきまでの調子でイエーイ。いつでもスマイルし松かなチャンネル登録、そして高評価ボタンよろしくお願いします。いやなかなか39歳でこうねポニーテールできるなんてね、嬉しいですいや本当この曲すごく元気が出る曲で、森七菜ちゃんも可愛いし、このスマイルの歌詞がとても励まされます。Facebook っていうかね、あのインスタグラムとか、まあ、ツイッターとかもでもね、ちょっと伝えたんですけれども、実は10月の末にですね、うちの飼ってた愛犬がちょっと事故に遭ってしまって、まあ、本当になんか辛くてね、本当辛いことが続いてたんですけれども、でもその中でもね、やっぱり泣いてばかりもいられないのでね、本当笑う角には福来たるじゃないですけれども、元気になることを信じて毎日笑顔で、大福ちゃんって言うんですけれども、ね、いつも向き、大福に元気になってねって笑顔を向けています。よかったら皆様も大福が元気になることを祈っていただければと思います。皆さんもね、本当年末はね本当に忙しくなってね、ちょっとしたことでね、事故とかね起きやすいので、本当皆様もどうぞくれぐれもご注意ください、寒くもなってきてますのでね、体調管理も引き続き気をつけて、明日も元気に会いましょう。それでは、また明日。